はい、こんにちは、サングラス1号です。今回は、サングラス1号らしい商品のご紹介です。こちらです。トレッキングオーバーグラス PL ですね。PL というのは、ポラライズドライト。偏光の略ですね。その偏光というのは、特殊なフィルムでギラつきを抑える機能を持ったサングラスということですね。まあ、一定の明るさを保ちながら、眩しさを抑えてギラつきのない視界をキープできるということですね。はい、まず商品情報です。普段使用しているメガネの上から着用できる軽量サングラスです。晴天でギラつきや眩しい時に適した偏光レンズを使用しています。レンズ内面側には曇り止め加工を施し、水分を吸収して曇りを防ぎます。単体でも使用できるようノーズパッドが付いています。レンズ拭き兼用のソフトケース、セミハードケース付きですということですね。素材は、フレームの方は超弾性ナイロン樹脂。ノーズパッドは熱可塑性エラストリマー。レンズの方はポリアセテートとなっていますね。重量は 28g。カラー展開はブラック、グレーですね。1種類のみです。特徴はセミハード付き。レンズ拭き兼用ソフトケース付属となっています。ケースのサイズは高さ8センチ、幅 16.5 センチ、奥行き8センチのサイズです。対応可能なメガネのサイズ、幅 13.7 センチ、高さ 4.8 センチまでということですね。偏光レンズの色はグレーです。可視光線透過率は 20%。ほんといろんな日本語が飛び交いますからね。ちなみにこの可視光線透過率とは、レンズがどのくらい光を通すか、というのを割合で示すものですね。0から 100% で表記されてですね。アウトドアで使用する際は 15% から 30% の透過率が濃度がですね、おすすめです。で、UV カット率は 99% 以上ということですね。商品情報にですね、いろんな要素が詰まってるんで、この商品情報をベースに一つ一つ実践してみたいと思います。はい、まず商品情報によると、一つ目、普段使用しているメガネの上から着用できる。まあ、こんな感じですね。はい。ちょっと、やっぱちょっと大きめサイズなんですね。オーバーグラスだけあってですね、ノーマルサイズの標準サイズのサングラスよりも、一回り大きいですね。もうサングラスのサングラスができますね。的量しか的なんですね。まあ、これでこのメガネ。はい。しっかり、こちらも一回り大きい。大きいですね。こんな感じで着用できます。オーバーグラスなんで、いつも着用しているメガネの上からサングラスが着用できる。要はコンタクトレンズ不要ってことですね。で、僕なんかいつもコンタクトレンズをつけて、で、サングラスを着用しました。でもこのオーバーグラスがあれば、いつものメガネの上からこのサングラスが着用できると。まあ、非常にコスパの良さを感じますね。このトレッキングオーバーグラス PL の価格が6820円なんで、もうコンタクトレンズのワンデイで、一箱3000円とか、安いところで1000円台もありますけども、1000円、2000円ありますけど、すぐ元が取れそうな価格帯ですね。やっぱコスパは本当にいいかなと思います。そうなんですよ。なおさらサングラス1号でやらせてもらったんで、サングラスしてないとですね、まあ、始まらないっていうのもあって、特に僕はコスパいいなぁと強く感じます。もう絶対サングラスしないとですね、写真にならないってことなんで、そうですね。で、あと2番、2つ目ですね。軽量サングラスであるってことですね。はい、実際に測ってみたいと思います。で、この、オーバーグラス。まあ、28g ということでしたが、あれあれ ?21g ですね。7g 低い。なるほど。で、ちなみに、まあ、こういう標準的な、まあ、サングラスですね。これは、あ、29.5g、だいたい 30g ですね。やっぱ軽いですよね。軽量というだけあって。まあ、ただし、このサングラスに、これメガネをつけるわけですから、これも乗せないとということですよね。あ、45g。なるほど。まあ、通常よりもやっぱり 15g
20g 弱重くなるよということはありますね。まあ、ついでなので、ソフトケース。ソフトケースは、8g。8g ですね。でさらに、カードケースですね。これは、これは 63.5g。なるほど。で、これを入れてみましょう。入れてですね。閉めてですね。一式何グラムか。93グラム。まあ100グラム以下と。まあ軽いですよね。非常に軽いと思います。はい、続いては3番目。晴天でギラつけ眩しい時に適した偏光レンズをしようということですね。まあ直射日光っていうのはまずいので、スマホのライトで試してみてます。なので、まあ、これが眩しい映像が流れますので、ちょっとお気をつけください。まあ、実際でも直射日光を山で見るわけでもないんで、ちょっと角度、光の角度を変えてですね、見てみましょう。そうすると、まあ、もともとこんな感じです。はい。で、サングラスをつけますと、はい。しっかり眩しさが和らいで、見やすくなりますよね。で、外ではこんな感じですね。まあ、かなり綺麗なですね、お花畑なんですが、サングラスをつけるとこんな感じです。はい。まあ、こういう場合はちょっとサングラスつけるのもったいないんですけども、まあ、せっかくならいい景色よということで、春の40度。いいですね。はい。で、4番目。レンズ内面側には、曇り止め加工ということで、これは加湿器を使ってですね。まあ、まず最初にノーマルグラス。ノーマルグラスだとこんな感じになります。しっかり蒸気を当てます。蒸気を当てて見てみると、やっぱりすごく曇ってますね。ノーマルはそんな感じです。ただこのオーバーグラスは、曇り止め加工ってされてますよね。曇らないってことなんで、まあ、これ試しがいがあるかなと思います。はい、こんな感じで蒸気を当てます。はい、当てます。それで見てみると、曇ってません。素晴らしい。ちょっと信じられなかったらもう一回やります。蒸気を出て、はい、曇ってない。素晴らしいですね。拍手です。あっち。蒸気はもう相当熱されてるんだ。めちゃめちゃ熱いですね。この曇り止めは、アンチフォグシステムという曇りにくいクリアな視界を確保してくれる機能が搭載されている。ということですね。まあ、レンズ内側の暖かい空気が冷えることで、下飽和した水蒸気が目に見える水滴となり、レンズを曇らせる。まあ、それが、このアンチフォグシステムの場合は、微細な凸凹を持つレンズが目に見えない水蒸気を多量に保持し、水滴化を遅らせる。複雑ですね。非常に複雑ですが、まあ、なぜ曇りにくいということです。次は5番目です。5つ目は、単体でも使用できるようノーズバットがついてますとですね。メガネを使わなくても、単体でも使える。コンタクト着用する方も、ね、メガネなしでも使えますし、メガネもコンタクトも使わない方も使用できるということですね。はい、6番目。レンズ拭き兼用のソフトケース。セミハードケース付きということですね。このソフトケースは、レンズもケアできるソフトケースですね。ちょっと汚してみます。あれ？汚れません。すごっ。汚れないんですか、これは。汚れが出ない。で、こんな感じで、ちょっと汚れが、水滴ですね。ついた場合も、こんな感じですね。拭き取れます、そうですね。しっかり汚れを拭き取れるソフトケースと、そして、まあ、固めのですね、セミハードケースがついてます。さらに、モンベルさんのサングラスはアジアンフィットと言いまして、日本人の平均的な顔幅、鼻の高さ、目の感覚に合わせた独自のデザイン。
欧米向けのサングラスにはない自然なフィット感が得られる。これはソックスと通したと同じような日本人ならではのサイズに合ったフィット感があります。サングラス一つでもですね、いろんな機能があるモンベルさんのトレッキングオーバーグラス PL。 コンタクトよりもメガネ派の方はぜひおすすめです。どうしてもどんどんハイシーズンに向けての動画を出していきます。ぜひチャンネル登録をしてお待ちいただけたらと思います。そして今回の動画が少しでも良かったなとか役に立ったなと思っていただけたら高評価よろしくお願いいたします。それでは別の動画でもお会いしましょう。バイバイ。